ムスターマヤです。今回のレッスンでは曜日と月のフィリピン語とビサイ語の言い方を教えたいと思います。では始めます。まずは曜日のフィリピン語とビサイ語の言い方からいきたいと思います。では始めます。アラウ、アラウ、フィリピン語のアラウです。アラウというのは太陽と曜日のことです。アラウです。で、アラウのビサイ語はアドラウです。アドラウ、アドラウです。同じ意味で太陽と曜日です。Sun and day いいですか？はい。言い方は同じですよ。大体同じです。フィリピン語とビサイ語の言い方です。ただ違いのはちょっとした発音と、スペルです。いいですか？始めますよ。はい。最初は月曜日です。月曜日はルネスです。ルネス。ルネス。月曜日です。はい。次は火曜日。マルテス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 。はい。次は水曜日です。水曜日はフィリピン語でミエルコレス。ミエルコレス。ミエルコレス。で、ビサイ語ではミエルコレス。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 いいですか？はい、次は木曜日。フエベス。フエベス。フエベスです。はい、次は金曜日。金曜日はビエルネスです。ビエルネス。ビエルネス。金曜日。木曜日じゃなくて金曜日です。はい、次は土曜日。土曜日はサバド。サバド。サバドです。はい、最後は日曜日。フィリピン語ではリンゴです。リンゴです。この言葉は2つの意味があります。週と1週間の週、その週です。週とリンゴの日曜日です。はい。ビサヤ語ではドミンゴです。ドミンゴです。続きまして、月、monthをどうやってフィリピン語とビサヤ語で言うのかを教えたいと思います。では始めます。はい。ブワン。ブワン。フィリピン語のブワンです。ブワンは months。月という意味です。ブワンです。はい。このブワンって言葉も2つに意味があります。months。月とムーン。その月です。はい。ブワン、ムーンと months です。はい。で、ビサイ語ではブランです。ブランです。はい。ブワンと同じようにブランは months と月ですね。1月、2月、3月。月と、その月の丸い月。How do you say that one? ムーンの意味です。2つに意味があります。ブワン、ブランです。いいですか？はい、始めます。はい。1月はエネロです。エネロ。1月です。エネロです。はい、次はフェブレロ。フェブレロ。フェブレロは2月です。フェブレロです。はい、次は3月。マルソ。マルソ。マルソです。はい、4月はアブリル。アブリル。アブリル。アブリルです。はい、次はマヨ。マヨ。マヨは5月のことです。マヨです。マヨ。はい、次は6月。フンヨ。フンヨ。フンヨです。フンヨです。はい、次は7月。7月。フルヨです。L です。フルヨ。フンヨ。フルヨです。はい、次いきます。次は8月。アゴストです。アゴスト。アゴストです。はい、次は9月。セティエンブレです。セティエンブレです。セティエンブレ。はい、次は10月。10月。はい。オクトブレです。オクトブレ。オクトブレ。10月ですか？はい、次は11月。フィリピン語ではノブイエンブレです。ノブ
noviembre noviembre 最後では noviembre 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 です。ちょっと硬い方ですね。noviembre noviembre でも同じです。どっちでも OK です。はい、で12月は diciembre です。diciembre diciembre です。でもビサヤ人たちはこれよりも英語の months の言い方の方が使うとは思うんですね。せっかくなんで英語の months の言い方を教えたいと思います。はい、1月は January ですね。はい、2月は February です。3月は March、4月は April、5月は May、6月は June、7月は July、8月は August です。9月は September、10月は October、11月は November、最後に12月は December です。はい、英語かフィリピン語かどっちでも言ってもどっち言ってもどっち言ってもフィリピン人には通じますので、これが覚えられなかったら普通の英語のマンツの言い方でも OK なんで心配しないでください最後には今日は何月ですか、今日は何曜日ですかっていうフィリピン語とビサヤ語の言い方を教えたいと思います。はい、いいですか。はい、まずは何っていうのはフィリピン語ではっていう意味です。です。ビサヤ語ではunsaです。unsaですはい、いいですか。ですいません。で、今日は何曜日ですかっていうのはフィリピン語ではanong araw ngayon、は何ですね。arawは曜日です。ngayonはこの前習ったものなんですけど、今っていう意味ですね。anong araw ngayon、anong araw ngayonは日本語では今日は何曜日ですかっていう意味です。anong araw ngayonです。はい、次は今は何月ですかっていう言い方です。いいですか、フィリピン語の方です。anong buwan ngayon、anong buwan ngayon、buwanだけが変わりました。はい、何、月、months、ngayon、今、anong buwan ngayonは日本語では今何月ですかっていう意味です。これのビザヤバージョンはこれです。はい、unsaは何っていう意味ですよね。で、ブランは月なんですけど、質問の時はブランじゃなくてブラナになるんです。だからこうなります。unsang bulana karon、unsang bulana karonです。unsang bulana karonです。unsaは何、ブランは月、months のことで、カロンは今、now のことです。いいですか。はい。では、今日は何曜日ですかっていう最後の言い方です。はい。unsang adlaw karon、はい、さっきも adlaw は曜日とか、太陽っていう意味って言ってましたね。でも質問になると adlawじゃなくてアドラワになります。ブラン、このブランと一緒です。だからアドラワです。はい、もう一回言います。unsang adlaw karon、unsang adlaw karon は日本語で今日は何曜日ですかっていう意味です。unsang adlaw karonです。今日のビサヤ語とフィリピン語のレッスンはここまでにします。質問とかコメントとか他に習いたいことがあればぜひ下のコメントボックスに書いてください。ではまた次のビデオでパーラン。